こんにちは。空手ギャラリー館長の立花です。こんにちは。こんにちは。はい、今日はね、いろいろとこう見てわかる通りなんですけど、はい。空手界の仕組みについてお話をさせてもらえればと思います。なるほど。はい。そうですね。失礼しました。これですね。そインスタで上げてたやつですかう。ね。そう。インスタでまあすでに記事には書いたんですけど、はい。まあ、なかなかね、これ伝わらないんですよ。伝えたいことが。まあ、もう限られてますからね、書けるところそう。も。あれも10枚しか書けないんで、はい。もっとみんなにちゃんと知ってほしいなっていうところもありながら、はい。まあ、そこがちゃんと、まあ書けなかったので、なるほど。まあ今回ちょっとまとめてみたので、皆さんにお伝えできればなと思います。今、インスタよりも詳しく説明をしていただけるって感じですね。そうです。詳しく説明します。ありがとうございます。楽しみにしてます。はい。どう？空手界の仕組みとかって理解してる？やっぱり段を持ってる人は偉いみたいな感覚ですかね。ああ、なるほどね。はい。まあ。そうだね。縦社会？縦社会、今の。いわゆる。いわゆる まあ確かにそうだね。まあその辺も、まあ今回に関してはそんなに書いてはないんですけど、まあ、どちらかというと空手というものが、まあ、どういう変遷でこう今に至ってるのかっていうところであったりとか、あとは、まあ、単純に分かりやすいのって武道っていうのは、まあ、剣道とか柔道とか、まあ、あの辺と比較してみるのが一番分かりやすいかなと思ったんで、まあ、僕はそこの、まあ、競技と比較をしながら空手って今どういう状態にあるのかみたいなものを説明できればなと思ってます。はい、ありがとうございはまい。す。で、一応こういう流れで説明していくんで、まずこの辺を見ていただければと思うんですけど、はい。まず空手だけではなくて、まあ、武道っていうのは日本武道協議会っていうものに所属してるんですね。はいはい。で、これが日本で武道を統一する団体になるんですよ。そういった団体がそもそもあるってことですね。なる今ほど。ね、8団体入ってて、で、そへえ。れが、一応柔道と剣道と弓道、はい。相撲ほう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 。で、空手、はい。合気道、ほう。少林寺、はい。柔剣道。柔剣道、なるほそう。まあ、ど。僕もそんなに知らないんですけど、はい。まあ、この8つが一応この日本武道協議会っていうものに入っていて、毎年ね、その武道の団体の人たちが集まって武道館で演舞するらしいんですね。その8団体が集まってってことですか。へっていうものがあるんですよ。まず大前提。え。へえ、知らなかったです。で、その団体っていうのは、この健全な国民の育成に努めて、世界の平和と福祉に貢献をするっていうことを目的に掲げられてる団体なんですね。めちゃめちゃいい団体じゃないですか。そう。もうほんまはすごいね、その団体は。だから空手ももっと言うと、ここの目的を達成するためにどうしますかっていうことを考えていかなきゃいけない。まあ、空手だけじゃないですけどね。そう。なるほで、ど。よく、まあ、12月といえば全日本あるじゃないですか。はい、ありますね。で、あの全日本も、その8団体中6団体はい。がそういう天皇杯って言われるような全日本に参加するのね。確かについてません、試合ついてるの、でしょ？試合名の前に天皇杯とか。それは日本武道協議会が指定をして、全日本、いわばまあ、なんていうかな、武道館で全日本をやっていくような、試合に関しては天皇杯っていうふうについてるような感じ。なるほど。っていうのはまず大前提あるんですね。はい。で、ちょっと遡って歴史的な背景を説明できればと思うんですけど、はい。まあ、簡単に言うと、第二次世界大戦前と後によって、まあ、武道の捉え方が変わったんですよ。ほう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 わかります？ほう。わからないです。OK。まあそうですね。説明しますね。はい。第二次世界大戦前は武道っていうものは、すごく、まあ、なんていうかな、戦争に行くんで、戦争の士気を高めるぐらいのイメージで武道を習っていたっていうのが普通なんですよね。もう自分を強くするってことですか。簡単に言ったら富国強兵みたいな感じ。富国強兵。富国強兵ってなかったっけ？ちょっとわからないんですけど。まあちょっと飛ばそう、それはは。い。でも武道の精神が、まあ、簡単に言ったら強かった。なるほど。で、スポーツっていう精神がなかったんですね。で、それから、第二次世界大戦、日本が負けました。はい。で、みんなわかると思うんですけど、日本に来たのがマッカーサーっていう GHQ が来たんですね。なるほど、そうですね。で、そこから、まあ、武道っていうものをやってるやつは危ないと。いわばこう、反国精神を持ってる人を、いわば自国で鍛えていってるっていう状態になるんで、なるほど。それを防ぐために GHQ が、まあ、これ武道危険っす。
だから武道の精神を強くするんじゃなくてスポーツの精神を強くしましょう、うんうん、っていうふうに教えて、武道っていうものが弱くなってスポーツっていうのは強くなったっていうものがまず背景としてあるんですね。なるほど、わかります。はい、うん、まあ、この空手だけじゃないんですけど、全部の武道っていうものがそこの、まあ、こういう歴史の背景からいろいろと動きが変わってきたっていうところなんですね。その大きなターニングポイントとしては、やっぱの第二次世界大戦前と後ってところで、うん、その武道とかスポーツっていう概念の考え方が変わったってことですね。そう、なるほど、おっしゃる通り、ありがとうございます。はい、で、まあここからですね、こっち側見てもらえればと思うんですけど、まあ、いろいろと競技人口とか書いてるんですけど、まず、一番武道で大躍進を遂げたのっていうのが柔道になるんですね。相撲じゃなくて。そう、まあ、相撲はなんかどちらかというと、あの競技人口も少ないし、世界で4000人ぐらいしかやってないんですよ。へー、だからあんまりもうそこにそれ入ってない、もう国技っていうもので、ああ収まってるってことですね。そう、もう完結されてるだけの話なんです、ね、なるほど。柔道っていうものは、まあ、またそもそも相撲とは違う土俵の中でどうやって、まあ、自分たちの柔道っていうのを広げていこうかっていうふうに考えた時に、たまたまかもしれないですけど1964年東京オリンピック、ほう、これで爆発したんですよ。さすがですね、柔道さんは。で、柔道大国っていう名前を、うん、いや世界で名を轟かせて、で今ってねバーンって上がったんですけど、どんどんちょっと下がってきてるんで、まあ、今年のオリンピックとかで、まあ、井上康生が監督になりどうなるかみたいなところで注目をされてるんですね、うん、そうですね、うん、だからまあここで東京のオリンピックで爆発をし、柔道がやっぱ武道の中でも、まあ、成功モデルを作ったみたいな感じなんですよ、うんうん、なるほど。で剣道は全くそこまた違くて、もう剣道の全日本剣道連盟っていうのがもうオリンピックやらないっすって言ってるの。ああ、もう自ら拒否をしてると。拒否してるんですよ。なるほど、これも面白いでしょ。確かにそうですね。なんでもそれはもうちょっと深いところ話はあるんですけど、はい、結局剣道って、まあ、審判って人がするじゃないですか、まあ、柔道も全部同じですけど、うんうん、ただ剣道の、まあ、審判はするがゆえに、まあ、人がやるんでやっぱ判定が曖昧になるんですよね。まあそうですね。そうっていうのが絶対になしだろう、うん、っていうのと合わせて、まあ、剣道はやっぱり武道の精神だね、侍、うんうん、なんでそれをオリンピックっていうふうにやっちゃうともっとスポーツ性が強くなるんで、私たちはそれはやらないですっていうふうに言ってるよね。なるほど。そうで最近、韓国とかで、まあ、剣道とかの世界連盟が立ち上がって、へー、またなんかその辺をオリンピック化に向けてっていうふうにやってるんやけど、まあ、ポイントはもう日本が持ってるんで、うんうんうん、なんで日本が、まあ、うんって言わない限りオリンピック化することは今はないかなっていうふうに言われてる。剣道は日本は圧倒的に強いと言われてますからね。そうやね。だからまあその辺が、まあ、大きくね面白いんやけど、柔道は完全にスポーツ化に振り切ってる、うんうんうん、剣道は逆にもやらないっていうふうに言ってる。武道家の方に振り切ってるってことですね。そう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 。なるほど。じゃあ空手はどうなのっていうところもそうやし、面白いのはね競技人口めっちゃ差あるんですよ。柔道が300万人、剣道が220万人、そう、空手が6000万人。で6000万人。これ愛好家 1.3 億人っていうのはこれ、世界でってことですかね。そうそうそう。へえ、まあ。あくまでもこれって競技人口を入れてるんですけど、うん、まあ、空手の場合、まあ、柔道とかも多分ここ剣道もね増えると思うんですけど、うんうん、空手の場合、じゃあ空手を好きで別に試合とか出なくてもっていうふうに言ってる人を合わせると 1.3 億人ぐらいいるっていうふうに言われるんですね。今から70億とした時に7人に1人は、70人に1人はってことですね。そういうこと。日本の人口が多いんですよ。あ、そうですね。みたいなものが、まあ、実際には起きてる現状なんですよね。うーん、さっきの話をしたみたいなところで、確かに柔道はスポーツ化成功しました。はい。で剣道は逆にやらないです、うんうん、で空手に関しては、まあ、そこよりも競技人口が多いし、はい、で、まあ、2021年ね、21年かな、パリのオリンピックもやっぱりダメになっちゃって。パリは2024ですね。24か、はい、まあ、20今年無理っていうふうに決まったかな、正式に。それ正式に2020年の秋か冬、秋ぐらいかな。あ、そんなもんか。なるほど。になんか正式に空手はやらないってことが決まりましたね。だから結局まあ今年オリンピック開かれたらいいと思うんですけど、うん、まあ一回きりになっちゃうみたいな。そうですね、うん、で結局まあ何が言いたかっていうと、ここをこう見た時にやっぱ空手の認知度がやっぱ低いんじゃないかなと思ってて、うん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 、でこれをもうちょっと紐付けて考えた時に、はい、原因は学校体育にあったんですよ。ほう、というと。で、これって、まあ、何か分かりますよね、学校体育って。
学校でやる体育のことですね。そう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 、まあ、小学校中学校とかやるじゃないですか、まあ、中学校とかで、はい、今って2012年以降はダンスと武道を、はい、例えば剣道、空手、柔道の中で何やりますかっていうのを学校に決めてもらってるんですね。うんうんうん。でそれを空手も実際もやっていいんですよ。で最近増えてきてるんですけど、うん、実際のじゃ実施率を見ていった時に、はい、柔道が 64%、 はい、で剣道が 37、 なるほど。で空手 4.4% ぐらいなんですね。めっちゃ低いじゃないですか、空手。でこれねちょっとね、あの合計値 100% 超えちゃってるんですけど。なんでですか？あのこれに関してはやっぱ学校によって、例えば1学年目は剣道をやって、2学年目は柔道をやってるとかっていうのも全然あったりするんで、あちょっと合計値が増えてはいるんですけど。なるほどなるほど。結局簡単に言うと柔道、剣道、空手っていう順番で実施をされてるっていう状態なんですね。なるほど。でもうちょっと俺の方で僕の方で考えた時に、はい、怪我のリスクってやっぱ柔道って多いんですよ。そうですね。で僕調べたのが、あのアメフトの次に柔道って怪我するらしいんですね。へえ。だからまあにっこり柔道やってる先生が教える分は構わないかもしれないですけど、一人で教えるってなってもどっかで怪我しちゃう可能性がある、うんうん、っていうのが、まあ、柔道のリスクだなっていうふうに思うんですね。なるほど。で剣道に関しては逆にコストかかっちゃうんですよ。なるほど、コスト、うんうん、まあ柔道やったら、まあ、道着ね、やっぱないと特命でもできないと思うんで、うんうん、柔道着ぐらいやったらそんなにお金かかんないと思うんですけど、うん、剣道やるってなったら防具買ってしない買って、うん、みんなそんなになってくると、そもそもの準備のコストってめっちゃかかりますよねって話なんですよね。確かにそうですね。やりたくないのにね、そうお金だけ払うっていうのもちょっと嫌ですね。10万、20万ぐらいかかるっていうんで、まあ、もしかしたら学校によってはその防具はなしでいいよとかってあるかもしれないですけど、うんうん、そうですね。まあ、簡単に言うと、まあそこがね、やっぱりリスクにはなってくるんじゃないかっていうふうには思いますと。うん。うん、じゃあ空手 4.4% ってなんでなのって話なんですよね、うんうん。さっき言ったみたいに認知が低いっていうのは大前提ありますし、うん、もうちょっと言うと、やっぱり空手を教える人がいなかったりとか、うんうん、あとは空手をできる環境がなかったりするんですよね。ああ、うん、なるほど。なので、結果的に言うと、まあ、そもそも空手を認知してる先生もいないんで、もう脳みそが空手を教えるっていうことを選択肢がないんですよね。先生がってことですね。そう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 。なるほど。でここはもうちょっと言うとね、日本武道競技会っていうので選ばれた、まあ、各競技の、まあ、なんていうかな、先生みたいな人がいるんですよね、うんうん、そういう先生が全国の、学校の先生にやっぱ空手を教えたりとか、うん、柔道を教えたりするっていう感じなんですけど、うん、まあ、結局どの学校を見ても空手よりも柔道の部活があったりとか剣道の部活ってあるじゃないですか。うんうん、なんでまああるし、まあ知名度も柔道あるし、まあ今やっとこうかなぐらいの感じで、うん、まあ、授業っていうのを行っていくんで、まあ、ずっとこう、まあ、認知されない、うん、で未だにね、大勢も言ってましたけど、まあ、伝統派空手と極真空手とみたいな、うんうん、どっちがどっちなのっていうふうに言われたら、うん、未だに僕も瓦割れんのっていうふうに言われますし、うんうん、もうその認知さついてないんですよ。なるほど。っていう状況なんで、もうずっと空手ってもう負け続けてるっていうのが今の実際に空手界の、まあ、仕組みというところもそうですし、まあ、現状としてあるんじゃないかっていうのが、まあ、言えることかなと。なるほど。1点その質問で、うん、空手今 4.4% と、うんうんうん、これいうところでハテナマークついてるじゃないですか、うんうんうん、これ何ですか？あ、なるほどね。これでいくと、まあ、ここと比較になるんやけど、うんうん、まあ、結局怪我のリスクが少ない。へえ。まあ、単純に言うと空手って、まあ、深く言ったらさ組手とかもすると思うけど、うんうん、まあ、学校体育の授業の中でいうとそこまで進まないよね、うんうん、まあ、どちらかというと基本をやっていく。あ、その場でついたり蹴ったりとかってことね。だからそのまま基本で気がします。めちゃめちゃ激しくやらないと気がしないですね。でしょ、うん、とか逆に言うと、まあ、道着も必要ないじゃないですか。確かに体操服できますもんね。そう、今体操服やってんすよ実際に。へえ。だから、まあ、怪我のリスクも少ないし、まあ、準備のコストも少ないんで、めっちゃいいじゃないですか。始めやすい。始めやすい。でもできないっていうのがその右下にある。そうそうそう。教えられる人がいなかったりとか、そもそもそういった環境が整ってないから、結局認知も低くなりってことですよね。そうだね。負の連鎖に入ってるってことですね。そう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 。なるほど。で、まあ、これちょっとね書いてはないんやけど、僕自身が正直思うのは、まあ、例えば道場にさ、うん、新しい、まあ、空手習いたいですって子が来たとするじゃないですか。はい。で一番の理由って、その素人の子に対して
空手の先生がしっかりとその子に空手の面白みをこう魅了できてないこともあるんじゃないかなと思ってて、ほう、まあ、要するに、まあ、昔友達がいなかったですか、小学校まで空手やってましたとか。ああ、いました、坂田くんとか。でしょ、誰それ。まあ、いるんですよ。坂田くん、あの家の近くにいたんですけど。誰やねん。あの、一緒に本当に空手やってて、でもその子やっぱ空手が嫌で、あ、まあ、まあ言いますよね。道着着て、で、いつも空手行ってるふりして、道場に練習来てなかったんですよ。もうそ、坂田くんが何してたかちょっと気になるな。坂田くん、実際は、あの家の横の公園で一人であの道着に砂つけて帰って練習してきたっていう話をしてたんですけど、ね、なるほどなるほど、だから魅力伝わってなかったんです。そういうことね。なるほど、とそういう人がいるんですよ、うん、ってことはもし道場で、いやこれは絶対あのできるできないってもう置いといてですよ、うん、置いといて、うん、素人が来た時に、うん、まあ、じゃあ苦手な子に対してはこういうことを伝えようとか、うん、これをやってもらおうとかっていうような形で何かしらこう魅力をつけていれば、うん、もしかしたらですよ、坂田君の子供ができた時に、あ、空手良かったなと、うん、やったらやらせようとかってなるかもしれないじゃないですか、うん、っていうものがやっぱりこう起きてないというか、皆さんそこまでを考えて空手を教えれてないので、うん、まあ、結構難しいと思うんですよ。ただこういうものをきっかけに、じゃあ明日から、まあ、道場の 子供たちに先生も教えるっていうことがあるんであれば、こういうことも教えてあげてもいただきたいですし、うん、まあ、その地域で空手を復興させるようなこともやってほしいなっていうふうには思うんですよね。なるほど、うん、っていう感じですね。はい、ありがとうございます、はい、なんとなくこう、なんとなくというか、うん、空手界が今どういう現状で、うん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 、でなぜそうなってるのか、うんうんうん、っていうのは今日話聞けて分かりましたんで、よかった、まあ、少しでもこういったものを発信しながら、そうやね、うん、変えて、まあ、変えていくというか、うん、なんかちょっとずつでもいいから、うん、なんか変化、そうやね、していったらなんか面白いですよね。うん、単純にいろんなこれを聞いてくれた人のこう意見とか、うん、まあ、実際にうちの地域こうですよとか、うん、そういうものを本当に教えていただきたいなと思いますし、うんうん、まあ、それを踏まえた上でなんか僕もそれ僕なりにできることも考えてやりたいなというふうには思うんで、うん、なるほど、まあ、いいきっかけにしてもらえたらなと思います。はい、はい、すいません、今日は貴重なお時間いただきましてありがとうございました。また来週楽しみにしておりますん で、はい、またなんか考えてくるんで、はい、はい、ぜひぜひ、高評価と、うん、グッドボタン一緒に、うん、ちょっとあんまり分かってないです。ぜひぜひよろしくお願いします。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございます。